皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。いきなり見せられないよ画像から、失礼いたします。大竹守と申します。やっぱり、拡大になってる。ちょっと変更いたします。申し訳ございません。多少お待ちいたします。そんな時間はかかりません。本当でございます。これはちっちゃすぎ。やっぱりデフォルトのサイズ忘れてしまった。こんなもんかな。見切れてる。もうちょいちっちゃくかな。違うんだよね。運ぶんじゃなくてちっちゃくだ。これを拡大する。素晴らしい。というわけで、武器を壊れる、もしくは、レベルが上がるたびに飲酒していく、RPG を始めていきたいと思います。前回までのあらすじ。強すぎて草生えるソードを求めて、この、主人公である、ポンコか違う、ウェイコ。ウェイコは、はるさん、こんばんは。はるちゃんですね。こんばんは。私の、枠のルールといたしまして、このゲームで、この持っている武器、これは耐久値がございまして、この武器が壊れる、もしくは、このキャラクターのレベルが上がれば、私はお酒を飲むという、ことをします。いえ、そんな、気になったので見に行っただけでもございます。はい。おっと、レベル上がりそうだ。前回までのあらすじとしましてはね、またちょっと戻ってしまうんですが、前回のあらすじとしまして、父の、対岸である、最強の武器を見つけるべく、強すぎて草生えるソードを、探しに行ったこの、ウェイコですね。は、弱者の、洞窟というダンジョンに入り、その弱者のダンジョンにいる、モンスターを武器とし、ちゃんと、この商品棚に並べ、売り出しました。見事に売れましたね、多分。はい、このミニテーブルの下、宝箱の上、会長、ビジャヤというのが、その弱者の洞窟というダンジョンのボスでございます。レベルアップ素晴らしい。何でしょう。ほい、大丈夫。アルマの使用、月中。レベルが上がれば何ができる？そう、私先ほど説明いたしました。レベルがあればお酒が飲めます。今日も今日とてお酒が美味しい日。そう。酒飲みは、酒を飲みたい口実をただ作りたいだけでございます。左上のお酒カウントを1進め。お酒を飲んでいきたいと思います。お酒を飲みます。いただきます。美味しい。はい、ごちそうさまでした。ちょっとお酒が見切れてますかね。少しずらします。こんなもんかな。はいよ。というわけで、続きいきたいと思います。ウェイコはですね、主人公であるウェイコ。この人は、武器商人でありまして、いろんな武器を拾ってきては、ここに、いろんな武器を盗難しては、ここに置いていくという生活をしております。他人から拝借したただのテント、これだって売れますし、その辺に見かけるスライム、これだって売れます。はい。置けましたね。素晴らしい。それを商品として売る。火の馬、民家すら、パクることができます。丸テーブル、変な草と鬼キノコ、寄れました。経験値がもらえる。置きましょう。木も置けます。なんかよくわかんない草も置きます。置きます。はい。料理のような何か、これすら置きます。置きます。スライムも置きます。はい。置きました。あとは時間経過で勝手に、その辺の人たちが買っていきます。木も置きます。はい。壺はまだ解析できていない。この解析できていないものは、一回モンスターを殴れば、解析できます。はい。魔女の家も、ピアノも、草も分かっていない。じゃあこれはとりあえず置きましょう。さあ。このゲームの特徴。まだこの家まだね、パクられたまんまですね。この家もパクられたまんまですね。先ほど見たように、私の、というか、やっているこの武器集めというゲームは何でも武器にできます。そう。地形だって、人だって、生き物だって、なんでだって、モンスターだって、そう、武器に変えることができます。さあ、草。色も形もオーソドックスな草。他にも B と C が存在する。素晴らしい。ロード量かな。痛い。攻撃。痛い。一発。
壊れてしまった。壊れてしまったので、1カウント数えていきましょう。さあ、火の馬をゲッチュ。そう。モンスターですら弱らせれば、武器に変えることができる素晴らしいゲームでございます。というわけで、武器が壊れたらお酒を飲む。そういった風に、設定したのは私でございますので、お酒を飲んでいきたいと思います。お酒を飲みます。いただきます。って言ってるんですけどね、まだ継がれてませんでしたね。忘れてました。もうすでに、何杯か、配信の前に、飲んでおります。私は、お酒が本当に大好き。ただし、酔っ払いになりやすいので、ただ、そこだけが、たまに傷、そういったところでございますよ。もう一回カウントしてちょうだいな。お酒を飲みます。いただきます。はい、ごちそうさまでした。では続きをいきたいと思います。このゲーム、まさかのまさか、ウェブ上のゲームでございます。はい。なので、スマホでも遊べます。なんとですよ。素晴らしい。そうだ。武器を変えていきたい。そうだ。なんならば、武器、殴ってみないとわからない。この、イカズチの杖を殴ってみよう。魔法を使え。サンダー素晴らしい。13、攻撃力13の耐久値19。雷神の力を、目指した魔法の杖。震えば天からイカズチが舞い降りる。なるほどな。でもね、この武器がなくたって、このゲームは魔法を使うことができる。どうやってするか。簡単でございます。モンスターを使う。そう、モンスターを武器にしてしまえば、結局のところ魔法が使える、特殊効果がついてしまいます。結局魔法と変わらないという。ここから武器から出して。よいしょ。武器を変えていきましょう。魔女の家を使ってみましょう。魔女の家、でっけえ！なんも見えません、後ろの方ね。あとこのゲーム、先ほど見えましたかね？わかんないと思いますが、ちょっとやってみたいと思います。ちょっとした実験です。えいよ！そう、人間すら攻撃することができます。攻撃力30の耐久値6。魔女の住んでいた怪しい家、屋根の色が派手、魔女の色合いが派手だと。魔女本人はね、目立ちたがりたくないと言っていたにもかかわらず、こんな派手な家に住んでいるという、謎の矛盾を抱えております。はいよっと。一撃必殺だ。強い。これ売りたいですね。なので、残しておきます。さあ、壁の日々。なぜですね、こういったね、こういったものすら、取ることができます。ちょっと待ってくださいね。間違えました。X。D を押すと、こういう土とかね、取ってしまいます。取ってしまうことができ、しまってしまった。よいしょ。来いよ。おい。ビビってる。はいよ。9、防御力ダウン。壁の日々。こういって、どんどん、わからないものはとりあえず、試しに殴って、解析を進めていくという、それを進めて経験値を貯めて、レベルを上げていく。そして、ダンジョン攻略して、最強の武器、草生えるソード。強すぎて草生えるソードを、探しに求めに行く、RPG でございます。壁の、下部に、開いた穴、老朽化のよるものだろうか、防御力を下げる 70%。しかし攻撃力が低い。殴られる。痛い。さあ、回復がごちゃうのは、薬草を食べる。あまりにもちょっと攻撃力が低いので、私は、ピアノで殴ります。強い。跳ねた先にいたモンスターすら巻き込んでしまうこの破壊力。やはり、ウエコは、人間ではなかった。ピアノ、32、攻撃力32だ。綺麗に磨かれた年代物のピアノ。メロディーを奏でながら敵をぶつけよう。おー、強化能力をリセット。素晴らしいですね。さあ、2体倒したから経験値がもりもり。あと、解析で、経験値が少しもらえます。さあ、なんでこんなところに人間が住んでいるのか。どう見てもモンスターしかいない。お、来ました。見知らぬモンスターだ。捕まえちまえ。マジッククラゲ装備しましょう。さあ、いいですね。こいつを試しぶりする時間が待ましたね。よいしょ、殴ってみよう。マジッククラゲ、攻撃力17、耐久値5。不思議なベールで包まれたクラゲ。魔法が一切効かないようだ。感電が 25%。いいですね。実質魔法ですね。ほら。相手が魔法を使ってくるような、モンスターであれば、こちらも捕まえて武器にしてしまえば、そのね、魔法が使えてしまう。そういったゲームでございます。さあ、殴ってみよう。さあ、耐久値下がって、来ましたね。ブルーゲイズ、攻撃力15、耐久値4。真っ青な体が不気味なモンスター。無数の目が睨まれると防御が下がると、防御ダウンの魔法を唱えてます。実質、魔法を唱える武器と化しました。あーっと 25%。しびれが取れました。殴ります。行けブルーゲイズ。あ、しびれている。痛い。ちょっと待ってくださいね。回復。いいですね。さあ、殴れ。さあ、殴れ。
ミスだ。大気値下がらない。挟まれてしまった。残念でございますが、私は必殺技を使いたいと思います。武器を変えていけ。さあ、わからない。ですね、シフトだっけ？シフト、OK。で、まず、Z ボタンを中押し。で、Z で決定。ミラクル入りを放ったー。ピカーン、ズバッ。倒れないんかーいっていうね。さあ、でっかい緑の岩。謎ですね、もはや。攻撃力19、耐久値が2。緑の岩のでかいバージョン。振り回して使う。なるほどな。あ、挟まれてしまった。あ、感電。しびれが取れた。殴る。直撃した。素晴らしい。倒す。あー、しびれてしまった。痛い。さあ、しびれが取れた。殴る。痛い。殴る。素晴らしい。武器が壊れた。武器が壊れてしまったので、私はね、お酒を飲みたいと思います。こういう風に、テンポが悪い、ございますか。私は、こういったルールで、配信しております。もうちょっとこのテンポをなんとかならないか。私は試行錯誤したいところでございますか。その試行錯誤の道がない。考えても、私は学がなければ頭も悪い。残念なところでございます。カウントしましたっけ？わかんない。お酒を飲みます。いただきます。あー、美味しい。いただきました。ね、なぜこんなところに来たかというと、私ね、ちょっと、あれ？あ、これだ、ピアノ。このクマちゃんからね、威力が32以上の武器を持ってこいと、脅されまして、私は持ってきましたよと。なかなかいい武器だ。ただのピアノでございます。しかし、こうも威力が高いと、これで切られたら即死ということか？うわー、なんか怖くなってきた。怖ガクブルガクブル。まあいい、合格だ。褒美をやろう、ガクブル。俺の世界は含めて4人のクマがいる。すべてのクマに認めてみよう、ガクブル。あ、なるほどね。ってことは、手加減すればいいのか。はあはあ。じゃあ、アサシンだから殴ってみよう。ちょっと待ってね。回復。よっからひょっと。素晴らしい。回復。ですね。範囲攻撃。来た。アサシンだが、威力19。お、耐久値が29。すごい。17か？威力が17。耐久値が29。アサシンより作られた探検。10% で即死だ。素晴らしい。ドラクエでもありましたね。なんだっけ。毒針だっけな。なんかそういう風な、武器があったような気がします。回復していこう。ですね、あのクマちゃんを手に入れたいがために、私はちょっと試行錯誤します。ここからいけるか。むずいな。よいよ。あのクマちゃん欲しいな。絶対エフェクト上当たってるんで、間違って約束しちゃった。なんかない、いいのないかな。当たってねえんだよな。ちょっと、じゃあ違う武器、そうですね。探してきたいと思います。確か左の方に確かダンジョンっぽいのが見えた。よいしょ。よいしょ。肩を仕切る？寝てるモンスターがいる。邪魔だ。痛い。動いてみましょう。よいしょ。ダボキョウ。素晴らしい。よいしょ。ダメージダメージダメージ壊れてしまう。お酒カウント1です。私はちゃんと頭の中でカウントしております。じゃあギャロップ。よいよ。よし。というわけで私はお酒を飲みたいと思います。このテンポの悪さだけどうにかならないかと私の中で思っております。早いですよ、ちょっと。ゆっくりちゃん、あなたはちょっと待ってちょうだいな。あなたいつも早いのよ。先行行動は嫌われる。電光石火、マッハパンチ嫌われるわよ。お酒を飲みます。いただきます。うめ。若干お腹が減っている、すきっ腹に酒。これは悪い、時でございます。悪酔いしてしまうので、皆さん気をつけてくださいね。さあ、簡単に行われるえげつない行為。
じゃあ、お前を殴ってしまえ。強い。マジこの日の馬強い。よいしょ、パンチ。さあ、ボケダウンだ。それでも倒しちゃう。素晴らしい。なぜこの住人たちは、襲われないのか。これだけは私には消せません。範囲攻撃、3ウェーブでか。強すぎだな。痛い。痛い。さあ、壊れてしまえ。壊れてしまった。さあ、相手の攻撃は飛んできない。あー、逃げろ、逃げろ、どこまでも。さあ、これも当たってしまう。痛い。なんかいっぱい来てる。ワンシーンを。このゲーム、誰でもルーラーが使えます。ウェイコは定時で家に帰った。いいですね、定時退社。うん。今日は皆さんちゃんと定時で帰れましたか？定時で帰れないようなら、ちゃんと上司に相談してみましょう。お姉ちゃん、帰りなさい。疲れてるようだね。ちょっと休んでいきなよ。はい、ここは自宅でございます。そりゃ休みましょう。休めなかった、金払えとか言われたら切れますね。本当にね。お姉ちゃんご苦労様。何か手伝おうか。そうね。21000円取られて呼び込みか。ちょっと、そうだな。応援してもらうか。あ、ウェゴのプレゼントがある。やった、何なんかある。妹のプレゼントレベル2だね。お題は3万だよ。いや、プレゼントもクソもないの。これね、10日交換だもん。3万払って何かちょうだいだもん。はい。はい。あ、昨日の徹夜で作った可愛いポーチ。可愛いポーチ。あ、やった。これはでかい。そうなんだ。ちょっと待ってね。薬草もね、このね、妹であるポンミからもらえるんだけど、値上がりしていくのよ、こいつの。もうすでに高いのよね。最初20円ぐらいだったかな。まだ欲しい。まだ欲しいよ。もっとくれよ。よし、これで満タン。オッケー、売れてる。これで経験値がもらえる？魔女の家は絶対置くでしょ。で、亀まだ使ってない。あ、イカズチも使う。ピアノも使う。ブルーゲーツも置く。クラゲも置く。はいよ。半分ぐらいが約。はい、レベルアップ。素晴らしい。レベル10に上がった。ボーナススラボ、攻撃力を増える。基礎攻撃力がプラス5からプラス6に上がりました。素晴らしい。やっぱりね、戦闘するよりもね、やっぱ商人だからね、商売の方がね、経験値が高まりやすいわね。おっと、お客さんから、石をもらった。この石はね、要は、砥石でございます。モンハンというところの砥石。耐久値を回復するための道具。そういう風に、解釈で間違いないです。はい、1250円手に入りました。素晴らしい。これでお金が手に入っている。なんで妹の方に入らないのかよくわかりませんけどね。さあ、武器を仕入れていきましょうか。ただいま武器持っているのが、この、非売品の、妹からもらった、空飛ぶほうき。土ね、そろそろ捨てたいんだけど、さすがにね。あと戻ってきてますね、こいつの家。腹が立ったから装備します。なぜなら、こいつから、イカズチの土をね、もらったんですけど、杖か。杖もらったんですけど、こいつからもらったんですけど、この右側のね、草全部取ってこいって言われましたね。私の場合、武器になっちゃうので、圧迫します。はい、切れそうです。さあ、切れたので、こいつの物品を、どんどんと奪っていきたいと思います。はい。うわ、すごい、フローリングもできる。いらない。あ、しまっちゃった。よいしょ。ちなみに生物もできますので、人間も武器にすることができます。今、夫と息子たちは外で遊んでるよ。大丈夫。今欲しいのはこの民家。そう、私が欲しいのは強くて、範囲攻撃が広くて、いい民家。うん、それだけよ。はい。うまいんだ。大将固め、濃いめ、トッピング、野菜マシマシ、油マシマシ、ニンニクマシマシ、辛めマシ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 であなた、テーブルに乗っている料理どう見ても、ラーメンじゃないけどラーメンなのかしら。さあ、テーブルを、装備しましょう。取ることはできない？じゃあこの料理、魚の丸焼き、いただきます。あなたの料理はもうすでにない。宝箱。米タワー。やったー。よーしゃー。いろんなもの盗んでこいつの家から出てしまえーと。
なんでこんなことしてるかって言うとね、商品棚並べるため。しまう。あ、やばい。ちょっと待って。拡張できない。売れるんかな。やばい、戦慄してる今。こんなこと初めてだから。宝箱は使った。民家も使ってるから、僕。高いのよ。民家2200円よ。まあまあ高いわよね。さあ。以上。はい。とりあえず行く。これ戻ってなかったら悲しいな。だってもうこれ以上拡張できないのよ。戻ってなかったら辛いな。というわけで武器を試し切りして、ちゃんと効果を発揮して、分かってから、売り出していきたいと思うわ。武器商人ならば、その武器のね、効果、どんなものか分かっていないとダメだと思うの。さあ、武器が壊れてしまう。なるほど。蓋付きの壺。攻撃力18。耐久値1。蓋の、ね、中身が隠された怪しい壺。中には何があるのかしら。しかし効果。必ず、会心で、毒が 100%。それはいいんだけど、私の、この配信にとって、この武器は、ある意味、最強の武器ではございます。必ず拾って攻撃すれば、私がお酒を必ず飲めるという。飲んだ私。2杯飲みますね。ごめんなさい。多分飲んでない。あれ、飲んだっけ？記憶が飛んでいる。すでに、記憶が怪しいですね。お酒を飲みます。いただきます。飲料は日本酒、容器はおちょこで飲みます。はい。じゃあ2杯飲みます。もう1杯。お酒を飲みます。いただきます。はい、ごちそうさま。美味しいな。武器が壊れた。武器変更だ。さあ、このフローリングの床。かかってきなさいな。こいつ遠距離攻撃虫だからあんまり横列とか縦列逃がさない。さあ、フローリングの床の、情報が解禁されました。攻撃力11、耐久値は2。綺麗なフローリングの床。きちんと掃除されているようだ。さあ、攻撃が来るんでくる。痛い、38のダメージ。さあ、武器を変えていこう。こいつの耐久値が低すぎて、次攻撃したら壊れちゃう。カーペット。青い絨毯で殴る。さあ、強い。どんなもんだ？攻撃力20。すごいな。青い絨毯の情報が解禁されました。攻撃力20。耐久値5。青くて可愛い絨毯。肌触りは滑らかだ。さあ、効果として、2分の1で、回避率を下げてくる。素晴らしい能力を持っている武器でございます。これは売れ行き商品だ。さあ、魚の丸焼きを、眠っているスライムにぶつけてやれ。どうも。魚の丸焼きの情報が解禁されました。攻撃力18、耐久値は5。魚の頭から尻尾まで丸焼きした一品。骨がたくさん入っている。さあ、50% の確率で魔法を封じるという、喉に突っかえた、骨は相手の魔法を封じることができる。なんて素晴らしい商品だろう。さあ、米袋タワーでスライムを殴りたい。なぜ逃げる？さあ、殴る。素晴らしい。米袋タワーの情報が解禁されました。攻撃力は15。耐久値は4。パンパンの米袋が積まれたタワー。敵の頭上で雪崩を起こし使う。3回攻撃。素晴らしい。そして範囲攻撃だったらなおいいな。あの旅人を私は武器にしたい。シフトして。さあ、かかってこい。さあ、こいつを武器にしていくぞ。さあ、そう。このゲームは人間ですら攻撃できる。生物は体力を半分以下にしてしまうと武器にできる。そう、どうなるか。そう、一般人すら武器にできる。冒険者エスト、見たことない武器だ。効果を作って確かめてみよう。助けてみます。可愛らしいお顔しちゃって、すごいね。はいよ。冒険者エスト、攻撃力17、耐久値5。強さを求めて旅する冒険の者の男。熟練しゃぶってるとこまでがそこまで強くないと。残念ね。あなた、そこまで強くないってよ。というわけで、あなたは商品棚に並べること確定ねと。はいよ。ベッド、使ってないのよね。
で、シフトを押すと攻撃の範囲がわかるわね。はいよ。さあ、ベッドの情報解禁だ。うん、いいわね。攻撃力20、耐久値5。うん、いいわね。寝心地抜群のふかふかベッド。吸い込むように敵の眠りを誘う。睡眠を 55% の確率で、引き起こす。というわけで、今、殴った敵は、眠っているわ。さあ、私は逃げる。お前ダマだ。眠れなかった。残念ね。さあ、もう一発。いいわね。倒しきる。素晴らしい。というわけで、一回、このエストちゃんとかね、いろいろね、売りたいんだけど、大丈夫かな。ぽよんと。ソロドアウトしてる。素晴らしい。これさ、戻ってこなかったら辛いんだけど、エスト990円で売れてるんだけど、安くね。置きます、置きます。フローリングでしょ。で、長い絨毯でしょ。で、米袋タワーと、写真だか。一番高く売れるの米袋タワーというね。これさ、ワンチャン、息子じゃねえや。息子娘じゃねえ。ポンミはね、妹なんですけど、このね、使ってるキャラクターの。ポンミちゃん、ワンチャン、これ商品玉、並べられるよね。いらないです。よし。そう。家が取れるなら自宅はどうか。取れます。はい、取れます。自宅の右、装備します。よいしょっと。自宅の右をね、試し切りして情報解禁していきたいわね。はーい！邪魔だ。自宅の右、ちょっとね、通行人を殴って試すという、暴挙に出ました。攻撃力36、強、耐久値6、長年暮らしてきた我が家の右半分。ブンブン振り回せば武器として使える。この発想がもはやサイコパス。どういった思考でそんな、思考回路でね、どういう思考回路でね、そういう風に至ったのかよくわかんないけども。よいしょ。スライム殴って、この可愛いクマちゃんの効果を確かめていけ。赤いクマはキャサリン。キャサリンって名前なのね。情報解禁。攻撃力26。耐久値が6。赤くてラブリーなクマなぬいぐるみ。いいわね。ぬいぐるみだよね。ちょっと疑問系なのが、怖いところね。さあ、武器を変更していきますわ。長机。射程はすげえ。4マスすっげえ。射程4マスなんだけど、強ない入ってる。さあ、長テーブルの、情報解禁。攻撃力21、耐久力は5。かなり長くて、長さを誇るテーブル。そのリーチは武器として優秀選手賞を送るわね。さあ、体力が減ってちょっと逃げてるわね、あの敵。来るのかしら？足踏みっていうのがあるのよね。よいしょ。間違えた。X。よ。さあ、倒しきる。このタワーテーブル、なかなかの売れ行き商品になりそう。じゃあ、このね、土を使って眠ってるやつの成敗。さあ、土の情報解禁だ。攻撃力9、耐久値2、地面に落ちている土や石ころ、目に入ると痛いぞ。目に入ると痛いってことは、命中率を下げる 100%。素晴らしい。武器としては申し分ないが、その辺だったら自分で拾ってくださいという意味で壊します。はい、壊れなかった。耐久値が残ってしまった。さあ、この柱を乗っていけ。柱はまだ攻撃したことがない。これはいいわね。白いひび割れたタイルはまだ、使ったことがない。さあ、普通、元に戻す。しまう。しまっちゃった。よいしょ。白いタイルもまだ振ったことがない。これもまだね。朽ちて折れた、柱ね、しまう。さあ、一回足踏み。よし、来い。いいわね。柱。攻撃力19。耐久値2。建築物を支え続ける縁の下の力持ち。いいわね。縁の下の力持ち。私もそんな風に呼ばれたい。振り回すにはちょうどいい形状をしている。いいわね。もはやね、女の子じゃないのよね。この、上子ちゃんね。ポンミって言いやすすぎてね。ポンミちゃんの方がね、出ちゃうんだよね。ひび割れたタイツはどうかしら？タイツじゃねえ、タイルだ。白いひび割れたタイル。攻撃力9。耐久値は2。
経年で合ってるかな。経年劣化により、ひび割れてしまった、ボロボロの白いタイル。何の効果もないただのタイルだったようだ。残念でございます。じゃあタイルを確かめていく。さあ、白いタイル。攻撃力、10。耐久値2。一斉の白いタイル。4タイルでワンセットだ。何の情報かよくわかんないが、よくわかったぞ。さあ、朽ちたなんちゃらさんも一回殴ってみよう。ポロポンポンポン。さあ、朽ちて折れた柱。攻撃力15。耐久値2。朽ちた上に折れてしまった柱。柱としての役目を、果たして終えてしまった。防御力を、2分の1で、相手に引き起こす。素晴らしい武器。さあ、もうちょっとでレベルアップね。まだ寝てるから私逃げる。というわけで、私はルーラーを使う。はいよ。このゲーム、良心的なのが、そうなんだけど、オートセーブだから、その辺、セーブとか安心していいわよ。でもね、中途半端なところでね、終えちゃうと、セーブされてない時があるから、ちゃんとセーブしましょうね、このみんなね。さあ、商品が売れて、商人としての、経験値を積んだ。レベルアップ。素晴らしい。経験値を積んで、ちゃんとね、レベルが上がる。糧となっている。素晴らしいことでございます。というわけで、運を上昇していくか。さあ、武器の耐久値の、減少を下げてしまう。運を上げていくか。減少率が、6% 下がる。94% の確率で減少してしまう。回避率も上がると。運を上げていこうか。少しね。ベコは全回復した。回復を目的に帰ってきたのに。まさかのまさか。まさかのまさかレベルアップで全開するとはちょっとは思ってなかった。そして、お客さんがね、砥石を置いてってくれた。ありがたい。というわけで自宅を売ります。自宅を売ります。もうこの言葉は意味がわかりません。私も分かってないから大丈夫。さあ、長テーブルも売っていく。すごいわね。2500円で売っている。自宅を2500円で売っている。どういう人が草を買っていくのかよくわかんないわね。武器として買っていく分には申し分ないのかようわかんないわ。さあ、魚、いいわね。これね、正直言って効果としては全然強いのよね。敵によっては全然使えるから。よいしょ。さあ、壁掛けの剣とかね、装備できちゃうから装備していこう。壁掛けの盾もね。宝箱はいくかな。よいしょ。さあ、一回ちょっとね、在庫整理。はいよ。試してない武器が、ヒーフーミーかな。ヨーかな。オッケー。ヒーフーミーヨー。了解ヨー。というわけで、これらを試していく。で、ある程度試したら、左にあったね、ちょっと、ダンジョンっぽいものに行ってみたいと思うわ。ナウローディン、寝ている馬ちゃんがいるから、背後からパンチ。さあ、壁掛けの盾の、情報解禁。今ね、攻撃力23、耐久値6。壁にかけられている盾のレプリカ。レプリカといっては、なかなかの強度だ。いいわね。防御力を下げる 50%。盾なのに防御力を下げるよくわかんないわね。シールドバッシュ。そういうことかしら。さあ、キッチンで殴っていけ。どうだキッチン。キッチンの情報解禁よ。攻撃力22、耐久値は4。綺麗に掃除された広めのキッチン。振り回せばなかなかのリーチだ。なるほどな。射程を確認。シフトを押せば射程が確認できる？シフトじゃなかった。危ないね。射程は2ですね。素晴らしい。トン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 と、まだやってないのは、そうなんだけどね、空飛ぶほうきってね、これね、G を押すと、空飛べんの。なんていうか BGM 止まるけどね。なんか、来た。来た。BGM 来た。これで勝つる。よいしょ。そんなね、誰が知ってるんだっていうネタをね、ちょっと挟んでいくわね。ツルハシがある。あとね、動物の骨まだ拾ってないんだ。あと、すっげえな、この敵。めっちゃいる。わらわらいる。降りれるこれ。さすがに降りれないね。ここも降りれない。木こりの家も復活してる。ちょっと、後で拾っていこう。木こりの家とかね、家ってめちゃめちゃ強いのね。範囲が広い。ただそれだけなんだけどね。まずは、やってる商人たちもいる。ミミズいる。ミミズまだ拾ってないな。
これね、あんまり耐久値減らしたくないから、こればっかりは壊したくないのよね。ちょっと、これだけ、武器にあんまりしないから、情報解禁だけして、あれね、メッキっていう、このゲームね、メッキっていうね、この、ある要素があるんだけど、要は耐久値が減らないっていう。あ、鍛えるは効果が高めることができる。うん。メッキっていうのが耐久値減らないっていう要素なんだけど、この空飛ぶほうきだけは絶対に壊してくない。うん。これね、本当に二度と手に入らないものだから、これだけは、メッキさせてほしい。申し訳ない。壊れるたびにお酒飲むっていうことで、メッキあんま使いたくなかったんだけど、こればっかり許してほしい。そして、情報解禁したいから、こいつだけ殴らしてほしい。殴る。さあ、空飛ぶほうきの情報解禁だ。空飛ぶほうき。攻撃力17、耐久値は14、15。うん、メッキがついてるから、耐久値は絶対に減りません。乗って空を飛ぶこともできるすごいほうき。うん。魔女が乗っているイメージだ。空を飛ぶことができる能力を持っています。さあ、相手は攻撃してこない。素晴らしいですね。というわけで、私は、装備するのは、何にしよっかな。キッよパンチテロップじゃんゲーチョはいよー装備こいつ振ると炎が出ます。痛い。炎合戦だーい。バカでーい。よいしょ。たまにね、敵からね、こうやって薬草とか落ちるからね、ちゃんと拾っていきましょう。挟まれちゃう。でも一撃必殺スライムなんてちょいのちょいよー。よいしょ、デシベルベル。デシベルじゃない。デシベル蝶かな。さあ、デシベル蝶の効果はね、よくわかんないからとりあえずなんで。オッケー。こうやって敵のね、石出してくれるからね、使っていくわ。さあと。よいしょ。ソルダートしてる。素晴らしい。冒険者が売れました。990円。ダチンにもなんねえよ。冒険者を買っていった人が石を置いていった。多分、そのうちね、一応これさっさしちゃうんでしょう。というわけで、高く売れる長テーブルを選ぶ。はい。2500円は高いわね。よいしょ。フローリングの床と、青い絨毯と米袋タワーが売れたわね。いい感じ。というわけで、なんか、おーっと、また石を置いてくれたわね。ありがたい。やっぱ、空飛ぶほうき13万じゃないか。1万5000か。これね、妹から6000円で買い取ったのよね。まあ、テーブルじゃねえや。キッチンと、壁掛けの剣はまだやめといて、盾と、魔物。これで置いとこう。アサシンタガーが売れた。嬉しい。というわけで、そうね、よくわかんないけど土置いとこう。耐久値1やしね。あと回復していこう。あっちゅう間に40分くらい経ったわね。やっぱゲームしてると時間経つの早いのよね。手伝ってちょうだいな。そのうち復活すると信じて、呼び込みしてきて、ちょっと。2万1000円バイト代払うから行ってきてちょうだい。いらっしゃい安いよ顔にかそう抜けた。やばい。いや、でも、ちょっと抜けちゃった。ヘッドホンで今聞いてんだけどね。呼び込みしてきましたよ。さあ、12分から9分短縮されました。いや、ないです。やっぱりやめるんだねって何なんだ？お姉ちゃんだって頑張ってるんで。応援してくれっていいじゃないか。さあ、金床すら装備することができる。金床ね、まだ使ったことないから殴っていきたいと思います。あと民家復活してるんで民家、取っていきます。装備。よし。そして、まだ見ぬね、装備を使っていきたい。よいしょ！これさ、シフトしたらわかるんだよね。やっぱあれだ、4マス？じゃあ6マスだ！殴れ！一撃必殺だーよいしょ。さあ、犬、攻撃してくるか？犬、いただきよ。犬を装備。よし。
犬装備した。もうね、このゲーム虐待とかうんぬんかんぬんは多分固定概念、うんぬんかんぬんは多分そう、抜きにしてね、面白いし。さあさあ、そこの、オークちゃんや、殴らせてちょうだい。さあ、犬の耐久値を減らして、情報解禁。大記録20、耐久値は4。そこら辺にいた野良犬。人懐っこくて可愛い。一旦行動不能が 20% の確率で起きる。素晴らしい武器です。しかし 20% で起きなかった。じゃあ、ゴブリンを手に入れてみよう。ゴブリンの装備。さあさあ、ゴブリンの能力何かしら。焚き火もね。お、火炎。あ、キャンプファイヤーが消えた。わーいわーい。なんか悲しくなってきた。そう。ちょっと冷めちゃったわね。私ね、面白くないと思ったことはね、全力で面白くないって思っちゃうの。ごめんなさいね。やめて、防御力が下がっちゃう。攻撃。おー、2回攻撃だ。素晴らしい。ゴブリンの情報解禁。ゴブリンの攻撃力18。耐久値5。いたずら好きなモンスター。何か物を投げるのが好き。武器を投げるよ。素晴らしい。もう実質特殊能力。1名様いらっしゃい。見ているのは分かっている。しかし、私は投げている。ゴブリン強ねゴブリン強くねこれ、ゴブリンマジで強いんだけど。マジで強いぞ、これ。ちょっと、でも武器交換していこう。さあ、武器が分かっていないのは金床だけだ。金床を使っていくぞ。金床で殴れ。金床の情報解禁だ。攻撃力13。耐久値5。武器の手入れができている金床。大きな切り株の上に乗っている。別に大きな切り株の上じゃなくてもできるくね。さあ、殴って。ゴブリンはいい武器だと思った。ゴブリンはいたらこう。あと耐久値というか体力やばい。金ちゃん走りで帰ろうぜ。家に帰りますか？ Yes。上子はルンルン気分で家に帰った。定時退社。いい気分。セブンイレブンいい気分。さあ、自宅に帰ったってことはね、ちゃんと寝て回復していきましょう。なんで私、お酒ついだんだっけ？思い出せ！なんで私はお酒をついだんだ？武器が壊れた。はっ！思い出した。私はカウント進めていなければお酒も飲んでいない気がする。というわけでお酒飲みまーす。何言ってたっけ？もう本当にね、私ね、ちょっとこのゲームがちょっと面白くなりすぎて、ちょっとね、覚えてないのよね。というわけで、覚えていないならお酒を飲もう。お酒を飲みます。いただきます。ごちそうさまでした。歌川式は、言えてないわね。歌川式は罰せよ。誰かが言いましたね。さあ、柱と自宅と長テーブルが売れました。素晴らしいですね。売れたってことは、新しい商品を置くことができる。ワンちゃん。ゴブリンマジがお買い得。買った方がいい。あと、民家。2200円で民家が売っている。お買い得以外の他でもないですね。マジでゴブリン強いな。ちょっと待ってね。来いよ。さあ、なんだ、文句あんならかかってこいよ。よいしょ。さあ、この、井戸端おばさんをゲッチュ。さあ、井戸端おばさんをゲッチュしました。はい、やったー。おばさんすら武器にできます。このゲームは面白いな。面白い。いいなと思ったら、概要欄の方にね、URL、言えてるかしら ?URL。が載ってるからね。面白いなと思ったら暇つぶしにどうぞ。なんかちょっとバグってるのね。ちょっとチラチラしてる。怖い。ホラー映像かしら？ほら。お前、売られたはずじゃん。残念よ。さてと。このゲームね、邪魔だったと思ったものはね、すべてね、こうやって排除しながら進むことができる。さあ、大きな山も装備していこう。さあ、ダンジョンに行こうぜ。このダンジョンは何かしら？おっと。伝説の武器を探し歩く上子は、二つ目の洞窟にたどり着いた。床も、壁も、一面が鋼鉄でできている。周りには、岩と鉄の匂いが漂う。漂うって言っちゃった。噛んじゃった。丸。最奥から何か気配を感じている。上子は勇気を出して足を踏み入れていくのであった。行きまーす。吉田くんです。
さあ、ダンゴムシを殴る。攻撃力が弱い。さあ、多分、はぐれメタル的なサムシング。そういう何かがあるのでしょう。どんな攻撃しても攻撃は1しか取らないみたいなね。さあ、大きな、土の山を回転していく。攻撃力は20、耐久値は4。大量の土が累積して山となったもの。塵も積もれば山となる。化け物語で皆さん知ってるでしょうか。塵も積もれば山となでしこ。なぜこちゃんは可愛い。間違いない。さあ、もう一発殴ってこいつを武器としたい。鋼鉄柱装備しましょう。いいですね。どんな武器かは殴ってみればわかること。そうでございます。このゲームは殴ればどんな武器かわかるぞ。殴ってみれ。さあ、殴ってみた。鋼鉄柱の情報解禁だ。攻撃力16、耐久値は5。ものすごく硬さを誇る害虫。害虫なのか。その硬さは岩をも砕くほど。50% の確率で、防御力を下げていく。さあ、あと一発殴ってしまえば、この子は死んでしまう。しかし、デーをしてしまえばどうなるか。そう、武器を拾う。拾えなかった。これワンターン消費してしまうから、モロハの剣を気をつけなさい。さあ、逃げ切決殺。さあ、耐久値も危ないから A をしていけ。回復。素晴らしい。さあ、またいる。痛い。さあ、防御でもしろと。私は願っている。防御でもしろ。さあ、クリティカル。素晴らしい。さあ、中身は何かしら。メイコは鍵を手に入れた。なんぞの声が飛んでくる。私の裏声でございます。さあ、その宝箱、まあまあ強いから私は持っていきたい。さあ、また害虫が現れる。殴っていけ。クリティカルが出ろ。クリティカルで出ろ。クリティカル、クリティカル。あと1回でこの鋼鉄柱が壊れてしまった。残念でございます。そういうわけで私は崖を殴る。さあ、この崖の射程はこんな感じ。強い。さあ、崖で殴って、さあ、壊れてしまったら私は酒を飲む。そういった配信でございます。ルールを破って申し訳ございません。私は酒飲みでございます。しかも、喋り疲れて、若干、酔っ払いを加速しております。お酒を飲みます。いただきます。はい、ごちそうさまでしたと。では、この崖を持って、ずんどこと、行きたいと思います。俺が気になった。つった。これも気になる。これも気になる。しまう。この辺はちゃんとした武器になります。というか、この武器、何でも武器になる。そう。何でもな。さあ、これ使う。さあ、半分の耐久値を減らしていく。耐久値を減らすとどうなるか。そう。なんでやねん。さあ、壊れてしまった。残念なことながら、私の配信では、ちょっとテンポが悪くなる一方でございますが、私は、耐久値を減らして、完全に壊れてしまった武器があるならば、私はお酒を飲みたいと思っております。さあ、お酒を飲んでいきましょう。酒が飲める、酒が飲める、酒が飲めるぞ。あ、それ、酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。11月は勤労感謝がある。ああ、素晴らしい。酒が飲めるぞ。あ、それ、酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。お酒を飲みます。いただきまーす。はい、ごちそうさまでした。じゃあ武器を変更していきましょう。私のお気に入り。フェイバリットウェポン。さあ、殴れ。追加攻撃で武器も殴る。これで取れんかった。復活できる。復活しましょう。なぜか薬草をここで消費して。さあ、岩男を月中。見たことない武器で装備して殴ってみようぜ。さあ、岩男の情報解禁。攻撃力20、耐久値は6。内臓まで岩石でできた大男。刃物で切ってをびくともしまい。なるほどな。というわけで、爆弾石はじっと見てる。多分爆弾石。ドラゴンクエストをやったことがある人は見たことがあることでしょう。はい。爆弾石というのは耐久値が減りすぎると、爆発してしまう。大変厄介な、魔物でございます。しかし、もう一杯見て。爆発する前に倒しきれば問題なかった。よかったか。私はほっと、胸を下ろしております。不思議な物体がある。触れてみますか？はーい。するとどうなるか。横から当たって、何がどうなっていることやら。なるほど。行けなかった通路に行くことができる。
爆弾石は攻撃力2中で殴ってしまうと、ダメだということが分かってしまいました。というわけで私はこれで殴る。おーっと、非属性に分かった。残念でございます。じゃあ、奥へずんのかずんのかと。これはいい武器でございますね。じゃあ、爆弾石には、かなり強いと見た。ほいよ。どうだ、お前も火に弱かった。このモンスターたちは火に弱いと見た。ということで、空振りして、このモンスターの炎だけ出せば、ワンチャンス、耐久値を減らさずに、いい感じに進めることができると見た。違いますよ。いくつきさあ、耐久値を減らす。さあ、くぐることができないのか。モンスターはこの橋を渡ることができない。謎のルールが存在しております。さあ、魔導士の杖が来ている。しまう。残念ながら、このダンジョン内では、武器変更することができない。よいしょーと。ウェイコはさっき拾った鍵を使った。なんと扉が開いた。ウェゴはドヤ顔をしている。ドヤさあ、触れていけ。横から立て。行け火の馬あれでモンスターだ。これ耐久値減らしてしまう。しかし、一撃必殺。素晴らしい。アルマイ塩血中。これは要は砥石でございます。さあ、逃げることはできませんね。ほいよ。爆弾塩血倒しきって、レベルアップ素晴らしい経験値を積んで。なんとと、私は、攻撃力を上げてるからモンスター捕まえづらいのか。じゃあ、モンスターを捕まえるように運を上げていく。これで私のお酒を飲む回数がどんどんと減っていきます。私の、楽しみがちょっとずつ減っていきますね。まあ、レベルアップの、一定間隔、というか、間隔数は多分そこまで変わっていないので、多分大丈夫だと思っております。そういうわけでお酒を飲みたいと思います。カウントを進めていこう。インフレクエンスでは、目標30分で20杯か10杯とか、ガブガブ飲んでおりましたが、このゲームだと1時間ぐらいで10杯ぐらいになりそうですね。言えてない。なりそうですね。お酒を飲みます。いただきます。いただきました。ごちそうさまです。なので、これを横にしていく。多分そういった、パズル的なサムシング、そういう要素でございましょう。さあ、立って。ここがボスと見た。私は、見切っております。ここをボスと見たり。どうしよっかな。まだ強いの使ってないな。一か八か。切ったあったを試してみましょう。一回セーブ。セーブが完了した。一回武器変更していこう。装備。X。さあ行こう。さあ、この、洞窟の中の、ボスであろう、鋼竜なんちゃらさん読めなかったですね。しかし私には、攻撃して体力を回復する必殺技が溜まっております。ある程度耐久値は大丈夫だと見た。おーっと、相手の射程は2。そうなると辛いですね。ここで必殺技を使っていけ。ミラクル斬り。ダメージ分を回復していく。さあ、壁掛けの剣、これの情報解禁されます。壁にかけられている剣のレプリカ。しかし普通に切れ味は良さそう。つまり剣として使うことは単純にできる。しかもいいダメージが出ていますね。じゃあ殴っていけ。これ足りますか。あと一発は耐えれると見た。クリティカルで出なければ大丈夫。さあ、耐えることができた。じゃあ A ボタンを押して回復していきましょう。全回復。これ一旦消費されないんですね。残念なことながら。私は強気に行きます。ドン。さあ、このゲームの特徴を思い出してください。生き物、モンスター、どんなものでも耐久値を半分減らしてしまう。そう、相手の体力を半分以下にしてしまえば、どんなモンスターでも武器にできる。残念。もうちょっと減らします。体力が9になってしまった。回復していきましょう。少し。さすがにこの体力で取られないってことはない。ふざけてやがる。あと一発。与えてもらいました。危ない。
よかった。回復しましょう。じゃあ D。やった鋼流エリムサエル。言えてないですね。鋼流エリムサルエ。ですね。武器として確保することができました。さあ、これですら撃破になる。素晴らしい。この、ボスを、武器にすることによって倒すことになりました。ありがとうございます。さあ、突然現れた、鋼流エリムサルエを、武器を駆使して何とか倒したというか、武器にしてしまったウェコ。その時、ウェコの玉の中に何かが聞こえた。強き者がまた来ると思っていたぞ。ご褒美が二つの力を与えよう。ピカーン。ウェコの体の中に何かがみなぎってきた。ウェコは必殺奥義ぐるぐる回転切りを覚えた。なんだよ。はい。さらに、なんか知らんけど咳出た。必殺ゲージが溜まる速度が上昇した。いらないです。残る試練はあと2つ。健闘を祈ろう。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。鋼鉄の、洞窟内の武器をすべて拾えるようになりました。別にいいです。洞窟が出ますか？はーい。なんなら家に帰りたいです。よいしょー。よいしょー。家に帰る。はーい。定時退社だ。ウェイクは定時で家に帰った。忍者ね。でだよ。大丈夫？さあ、家が戻ってきている。素晴らしいね。売れたからね。さあ、犬、ヤガテーブル、ゴブリン、ベッド、民家が売れた。経験値がもらえる。そして、お客さんがお礼を置いていったようだ。3個の、石をもらいました。ありがとうね。まず売るもの、キャサリン、カナドコ。すげえな。おばさん1700円で売れるのか。安い、高いな。さあ、ワオトコ。火の馬、ゴブリン。はい。上も、ソールドアウトしてみよう。ソールドアウト売り切れでございます。はい。次の入荷をお待ちくださいなと。では、またお客さんが石5個置いてくれました。ありがとうね。ガチャは回せませんけどね。さあ、タイル、木。大きな土の山。あと、朽ちて折れた、土とかね。タイル。これでいこう。安いけどね。こっちは安い試しするか。ありがとね。さあ、もうすぐ10時。あと2時間で今日が終わってしまいます。ここで一旦どころか私は、枠を閉じたいと思っております。よいしょ。長机が消えてしまってね、ちょっと寂しい思いしておりますが。はい。ここまで見てくださった方、誠にありがとうございます。アーカイブで視聴してくださった方、ありがとうございます。違う。これでございますよ。しばしですね。少しゲーム BGM 聞いてください。申し訳
申し訳ございません。OBS のね、仕様をちゃんと理解してない私が、悪いございました。悪いございましたっていうね、だいぶ投げやり、文句で、投げやりでございますが、ちょっと言葉が、悪い言葉がどんどん出てきそうでございますが、ごめんなさい。単純に今、酔っ払っております。はい。というわけでございまして、ちょっとね、準備不足のところが、見えてしまいましたが、ここまで視聴してくださった方、ありがとうございます。アーカイブで見てくださった方、ありがとうございます。大竹守でございました。はい。明日は花の金曜日、明日を乗り越えて、週末を手に入れましょう。それでは皆さん、また見てね。